今日初のダブルでした。あとは来るとしたら日曜日なんですけど、日曜日ちょっと天気いいじゃないですか。ちょっと雨マークで来たいなと思ったんですけど、今日来ちゃったんでやめました。そしたらなんかもう満帆ですね。なんか結び目があるよ。触ったな。触ったな。なんか変なもん。持った。お、持った。下だ。あ、やっぱりな。やっぱこれなんとかしないとダメなんだな。いや、これダメだな。ん？あ、絡んでるか？
うわー、なんで抜けちゃうのこれ。すごい抜けますよ。これちょっといい群れですね。ああ、ダメだね。ああ、触ってんだけどさ、いるんだけど乗らないんだよな。いや、全然合わない今日は手が。なんか俺の隣同士みんな釣ってるんですけど。今日初のダブルでした。うわ、あ、バレた。うわ、
すごい当たりますね、今。2連発しちゃいましたよ、今。3連発やー。なんだよな。おお、すごい大連発。これがね、結構溜まってるんですよ。すごいですね。溜まってるんですよ。すごいですね。よいこらせ。出てきた時は忘れられんだけど。めっちゃバフバフでした今。はい、それじゃあね、これ上がってっから、片付けてください。